それじゃあ、私たちが日常的に接している遺伝子行動学の興味深いテーマといえば、そうだな、ホモサピエンスがなぜ甘いものを好きなのか。兄弟はどうだろう。さて、私の仮説はこんな感じ。古代のホモサピエンスは、甘いもの、エネルギー源という理解から、生存に有利だったために甘いものを好む傾向が生まれた、というものだよ。仮説の根拠について説明するね。一つ目は、甘いものがエネルギー源となる糖分を多く含んでいることだ。古代の人々は、エネルギーを効率的に摂取するために、甘いものを優先的に選ぶという行動パターンを形成したと考えられる。二つ目の根拠は、甘いものが一般的に無毒であることだ。自然界では甘いものは、通常、食べても安全な食物を示す信号となる。これは、遺伝子的な観点から見ても、生存と繁殖の観点から見ても、甘いものを好むという行動が生まれた意義を説明しているね。そう考えると、我々が甘いものを好むのは生存本能の一部だと言えるかもしれないね。でも、現代社会では甘いものが溢れ、それが肥満や生活習慣病の原因となることもある。だから、甘いものを好む本能と健康とのバランスを取るのが大切だと言えるよ。それじゃあ、今度は文化的な観点からホモサピエンスが甘いものを好む理由を考察してみよう。仮説としては、甘いものが社会的な祝福や喜びを象徴することが多いため、ホモサピエンスは甘いものを好む傾向がある、というものだ。この仮説の根拠を2つ挙げるね。1つ目は、甘いものが特別なイベントやお祝いごとによく関連していることだ。誕生日ケーキやウェディングケーキ、ハロウィンのキャンディ、クリスマスのクッキーなど、甘いものは祝福と結びつきやすい。これは、甘いものが豊穣と繁栄を象徴し、人々の喜びを増幅する役割を果たすからだろう。2つ目の根拠は、甘いものが贈り物として適していることだ。甘いものは保存が効き、また人を喜ばせることができるため、贈り物として選ばれやすい。これも、甘いものを好む傾向を強める一因となっているかもしれない。この観点から見ると、ホモサピエンスが甘いものを好むのは、生物学的な理由だけでなく、文化的な背景も大いに関与していると言えるね。なので、今回の雑学の結論は、ホモサピエンスが甘いものを好む理由には、生物学的な要素とともに、文化的な要素も大きく影響している、ということだね。この二つの観点を考慮に入れると、甘いものへの愛は、私たちの生物学的な本能と文化的な価値観が融合した結果とも言えるんだ。さて、甘いものを食べる次は何を選ぶかな。でも、あまりにも甘いものばかり食べていては、体に良くないから注意してね。